にちは、ともり新です。ということで、のぼりくん、今日は何を、ちょっと今までやったことないんですけど、女医ともり新のマインドセット、今日はお伺いしたいと思います。マインドセット。やっぱり先生はその表に出る仕事をされていて、いいこともあれば悪いこともありとか、いろいろあるじゃないですか。そういった時にやっぱみんな生きてるだけで悩んでる人多いと思うんですね。僕もやっぱ悩むことありますし。26歳男子は何で悩むの？逆に。いろいろありますよ。やっぱり、ほとんど人間関係とか、仕事関係とかであったりするんですけど、ともり先生はどういうふうに考えているのかみたいなところですね。イメージとしてはいつも笑顔で明るいっていうイメージがやっぱ皆さんあると思うので、ちょっとその秘訣に今回は迫っていこうかなと思います。意外と意地悪だ。嘘です。質問していただいて答える感じでいいですかね。ということで、じゃあ今日はともり新のマインドセットということでやっていきたいと思います。具体的な悩みとかは一旦避けるんですけど、自分に合わない人とでも関わらなきゃいけないじゃないですか。先生はそういう時どういう考え方をして向き合っているのかっていう。46歳にもなると、なるべく自分とは考えが違うなとか、あとあんま好きじゃないなと思う人には近寄らないようにできるってくるのよ、年齢的には。なるほど。そう学校とかさ、行ってたら嫌な人とでも一緒にいなきゃいけないクラスが一緒だったりして、でももうこの年になってくると、自分が居心地がいいなって思う人たちに囲まれてお仕事をしたりとかっていうことをまずは46年かけてやってくるっていうのが大前提なんだけど、そこに至るまではあるじゃないですか。いや、そこですよ。それがポイントで、一つ大前提は相手っていうのを変えようっていうことはもう 100% 無理なんですよ。だって家族でも恋人でも、それも夫婦でも全く違う人間だから、相手が何を考えているかなんて 100% 理解はできないし、相手を変えようと思っても変わらないから、好きじゃないって思ったら少し距離を置くっていうのは大切だけど、こういうふうに変わってほしいとか、なんで私と違う考えを持ってるんだろうっていうことを思わない、違う国の人っていうか、自分とは全く相入れない人だっていうことをまずは理解する。なるほど。まずはそこからスタートする。で、あれ何話だっけ？その後にでもさ、仕事関係でどうしてもじゃあ一緒にいなきゃいけないとかする時には、自分がこれをされて嫌っていうことはでもちょっとは言うかもしれない。よっぽどちょっと変な人じゃない限りは、自分がこれされて嫌ですっていうことをきちっとアピールしている人にはわざわざしてこないと思うから、変わってくださいじゃなくて、ちょっとお願いしていいですかみたいな言い方をしながら、自分がここされたら嫌だよっていうことはきちっと相手に言うか。あとはもう究極論、仕事だとか割り切って、もうその人とはお家に帰ったらもう関係ないんだから、もうこれは仕事だと割り切るか、そのどっちかかな、私だったら。なるほど。先生とか出る側の人はいろいろ言われるじゃないですか。いろいろ言われるね。いろいろ言われるじゃないですか。僕もね、当事者ないんですけど、やっぱ先生のことを知ってるからこそ、ちょっと嫌な思いしたりするわけですよ。自分ごとのように感じて。ありがとうございます。それは全然あれなんですけど、そこを先生はちょっとどう捉えてるのかなっていうのは、いろんな人たちがいろんな発信されている中で。もちろん全く傷つかないって言ったら嘘。やっぱちょっと傷つきますよ、それは。なんかでも例えば容姿に関してはあんま傷つかないかな。ブースとか、なんか老けてるとか顔がおかしいですよとか、たまに顔が動いてませんとか何かしましたって言われたりとかしたら、必ずしましたとかってするから全然いいんだけど、そういうのはあんまり気にはならないかも。昔の方が気になったけど、今はそれはだってそうじゃん、もう46歳だもん。46歳でピシピシだったら怖いじゃないみたいに思うから、そこは嫌じゃないんだけども、周りのことに対して言われたりとか、私って化粧品のね、ご紹介とか健康に対してのことなんだけど、それを間違ってるって指摘してくれるのは全然いいのだけれども、見ている視聴者さんに対して攻撃的なコメントってあるじゃない。そういうのを信じてるお前たちダメみたいな、ああいうのは基本的には嫌だなと思うから、私に対する批判は基本的にいいねボタンを押したりとか、確かにそうハートボタンを押したりとかはするけど、私じゃない人たちが見た時にも不快に思うだろうなっていうものは基本申し訳ないけれども、削除を最近はするようにしてる。そういうのは昔はほっとくことにしてたのね。いいねも押さないし、ただ置いとくみたいな。だけど最近はやっぱりコメントを見て嫌な思いをする方もいらっしゃると思うと、申し訳ないですけど排除するし、間違った言説というかそういったものがコメントに残ってるだけでも、それを見て信じちゃう人とかもいるので、そういうのは削除するようにはしてます。ありがとうございます。ずっと活動されていて、何か追っていってるとは思うんですけど、目標を持ち続けられてる心みたいな、これはなぜなのかという。
でもなんかさ、人生ってなんかこう周期みたいのがあるじゃん。やっぱり私の中でもわーっと行く時と、やっぱ結婚して子供1人目を産んでからはちょっとスローダウンしたなっていうところはやっぱりあったの、正直。自分でも子供もできたしとか結婚したしとかってなんとなくそう思いながら停滞っていうか横ばいになってきた時に、でもそこで焦る必要はないと思うんだよね。またいつか必ず良くなっていく時はあるから、なんか今できることをやること。だからそんなに今っても SNS があったりとかして、周りの人がさ、みんなもキラキラして見えるじゃん、本当にキラキラして見えるわけで、自分自身が辛い時も周りから見たらすごくキラキラしてるように多分見えてたんだと思うんだけれども、自分としてはもう全然そんなことはなくって、今自分ができることをやっておくことと、絶対知識とか経験って裏切らないから、小手先で何とかすることって例えばね簡単だったりはするかもしれないけど、結局はそれってメッキが剥がれちゃうみたいに、今の時代ってあれってなんか辻褄合わないよねとか、あの人の言ってることでいつもブレるよねとかなってしまうから、自分できちっと知識を入れておきながら自分が思う方向に、例えばさ、私がさ急になんだろうな、歌を歌い出したりとかさわかんないけどね、歌い出したりとか踊り出したりはたまにはお遊びでいいかもしれないけど、迷ってるなっていう感じがあるじゃん。確かにそうですね。だからやっぱり自分がこれって決めたことに対してはまっすぐに道に進んでいくっていうところはありなのかなとは思うから、自分がこうなりたいっていうものがゴールがあったとしたら、もちろん迷っていってもいいんだけども、あっちこっちに迷っていくよりはなんとなくだけれども方向性としては向こうみたいな感じのことはしているし、あとは絶対に正しいことというか、自分がきちっとやってれば見てくれてる人はいるから、人に対しての感謝だったりとかを持ちながらやっていけばそんなに悪くはないんじゃないかなと勝手に思ってます。なるほどなるほど、ありがとうございます。例えば若い方でニキビ一つできたりとか、シワが一つできたりしただけでものすごいこう自分に自信がなくなっちゃうみたいな、毎日朝鏡を見るのが嫌だみたいな方多いのかなと思ってて、とはいえ前向きになった方がもしかしたらいいのかもしれないですしっていう時の持っていき方ね、持っていき方、基本的に人はあんまり相手を見てない。メディアに出てきてよく思ったんだけど、自分はさ日々不調があるなと思ってるけど、みんなはもうイメージでしか見てないわけよ。その人の泊新先生っていう人はこういう感じでちゃんとしてるはずだみたいな、多分イメージがあって、それで私を見てるから、よっぽどおかしかったらあれだけど、ちょっとぐらいの誤差だったらそんな見てないっていうところがあるから、そこまで気にしなくていい。でもそんなこと言っても自分が嫌なんですっていう時にはそれはいいけども、あんまり自分を自分で嫌いになってしまうと綺麗にはなれないと思うので、シワができてる自分も好きとか、ニキビができてる自分もしょうがないなって思う。ただ今はそのニキビができたりシワができたりもちょっとはね改善できたりとか治療ができる時代になったから、それを作らないようにどういうふうにしたらいいのかなっていう、悩む前にじゃあどうしたらいいのかなっていう解決策っていうのを見つけるようにする。悩んだってさ結局意味ないじゃん。気持ちを切り替えた方がいいんじゃないかなとは思います。なるほど、なんか他にもちょっと通じそうな。そうですね、なんか35ぐらいの時か、もちろん恋愛についてもそうかもしれないし、仕事関係にしてもそうだし、やっぱり人間関係で悩む時ってさ、一回占いにはまるわけ。もうねこれで絶対ハマるのよ。なるほど。そう、誰かにもう推しを恋いたいわけ。最初は3ヶ月に1回とかじゃん。でもだんだん1ヶ月に1回になり、今度はもう2週間に1遍になり、今度はもう毎日聞きたいみたいになってくると、その人が言ったわけ私に、もう未来は決まってませんって私にそんなことあります？そうだから、まあまあお金を払ってる人にまで未来は決まってないって言われちゃったのよ。びっくりして、例えば私がその時に悩んでる人間関係について聞いて、その人とどうなりますか、この人は何を考えてますかみたいなことをずっと聞いてたの。そしたらそのことはあなたにはもう関係ないし、それはもう仕方がないですみたいな言われた時にハッと気がついて、だから人を変えることもできないし、やれることをやってればいいなって思ったわけ。なるほど。そうだから、あんまり悩みすぎてもいけないのかなとは思う。気をつけてください皆さん、未来は決まってませんから。ということで本日は戸森新が占いにハマった話をいやでも本当にあの時はもう恥ずかしくて、もうさ未来は決まってませんってさ占い師に言われたことある人がいたらぜひコメント欄に書いていただきたいんですけど、初めて聞きました。初めてじゃない？だって結構いいかもじゃん。いや確かにそうですね。ということでこんな感じに今日はなりましたけれども、また美容とかだけじゃなくてこんな感じの好評だったらのぼりくんがやってくれると、たまに挟み込んでいきます。たまに行こうと思うんで、よかったよと思う方はコメントを書いていただいたりチャンネル登録していただけると嬉しいです。ではまた次の動画でお会いしましょう。さようなら。
大丈夫かね、のぼりくん。これさ、もうすっごい何にも再生回らなかったら消してね。もう僕が切腹します。